猫の心理がわかる。意外な行動5選。猫の行動。実は全部意味があるんです。今日は猫の心理がわかる行動5選。一気に紹介します。尻尾をピンと立てる。これはあなたが大好きのサイン。自分の存在をアピールしてます。お腹を見せてゴロン。信頼してるよの証拠。でも触ると怒るのは、本能的に弱点だから、夜中に大運動会、狩猟本能がうずく時間帯なんです。夜行性の本能。全開、ゆっくり瞬き。これは信頼してるよ。大丈夫だよって合図。猫に瞬きで返してみて。飼い主の上に乗って寝る。体温と心音で安心してる証拠。あなたを安全地帯だと思ってます。猫の行動には、愛がたっぷり詰まってます。他にも知りたい人は、いいねと、フォローを忘れずに。